中島大水道は、現在の大阪府大阪市北部にあった、排水路。現在の東淀川区、淀川区、西淀川区を流れていた。全長9.5キロメートル、幅平均22メートル。1678年完成。神崎川と中津川の間の地域の排水を目的として改作された。中島大水道検証必進 太郎松戸井の石部三北中島の上中島と下中島の間が低湿地のため、洪水や大流水といった悪水を排水しようと、北中島系22河村により改削された中津川、明治時代の淀川改良工事の新淀川、改作により、廃川。古来、淀川川口部は、大川、中津川、神崎川の三河川に分流して、大阪湾に注いで、 たびたび洪水を引き起こしていた。淀川改良工事により、中津川流路を利用して一つの放水路にまとめ、毛洗い関を建設して、大川を関から分流、神崎川は一津ひ紐により分流させて、現在の形とした。東淀川区市 P151ABC 東淀川区市ピアニッシも59から6 1 a b c 百勝不小の中島大水道。 西成郡市、第3編五小水里、P643、12、中島大水道跡、大阪市、2019年2月25日閲覧。西成郡市、第3編第五小水里、P644 西成郡市、第3編第五小水里、P645 西成郡市、第3編第五小水里、P650 東淀川区市。 P153 特定非営利、活動法人アスカコミュニティ、中島大水道を指導。中島大水道サロン、中島大水道、2015年6月発行、西淀川区市、西淀川区市。ありがとうございます。